あ、ああ、まだ生きてたんだ。しぶといね、マッチ。って死んでたら魔女裁判になってるか。せいぜい頑張って生き延びてよ。うん。じゃあ。私たちは何のために生かされてるんでしょうね。永遠に出す気がないのなら、いっそさっさと殺してしまえばいいのに。まるで緩やかな拷問のようだわ。静かですね。少し前まで賑やかだったから、やっぱり寂しいです。うん。エマさん、少しお散歩しませんか？お散歩？どこに行くの？どこでもいいんです。ただ、ずっとメソメソしていたら、シェリーさんやハンナさんに叱られちゃうような気がして。負けていられません。元気にならなくちゃ。そうだよね。負けたくない。僕らはまだ生きてる。頑張れる。はい。行きましょう、エマさん。たくさん遊んで、たくさん笑って、そしたらきっと元気になれます。私はもっと皆さんに元気でいてほしいんです。笑って、健やかでいてほしいんです。何して遊べばいいんだろう。私もあんまり遊んだことがなくて。でも、はしゃぐんです。とりあえず。はしゃぐことだけ先に決めておくの？はい。ダメでしょうか？そうしよう。今日は絶対はしゃぐって決めて何かで遊ぶ。メルルちゃんがいてくれてよかった。ずっと一緒にいてね。僕を一人にしないで。もちろんです。おや、桜庭エマさんですね。最近は平和で何よりですね。ただ、前回の処刑の時もですが、どうやら処刑台の調子が悪いようで、一度明日の午後、本格的にメンテナンスをする予定です。やれやれ。この牢屋敷もずいぶんガタが来ていますし、働くスタッフを増やしてほしいですよ。まったく鳥使いの荒い。僕らをここに閉じ込めて、牢屋敷はどうしたいんだろう。聞いても答えてもらえないだろうけど。やっぱり、みんなが魔女になるのを待ってるのかな。それなら時間の問題だよね。こんなの、いずれみんな魔女に。僕は本当に魔女なのかな。なんで僕だけ魔法が使えないのかな。もし僕が魔女じゃなかったら、いずれ僕だけ一人で取り残される。一人ぼっちは嫌だよ。え？
雪。やっぱり雪が降ってる。ここだけどうして？花畑の虹と一緒だろ。きっと誰かの魔法の痕跡が残って何かがきっかけでおかしな現象を起こしてる。アリサちゃん。桜庭も見に来たんだな。うちも遠くから見つけてさ。うちよくここに来るんだ。落ち着くから。アリサちゃん、よくここにいるもんね。ああ、今は凍っちまってるけど、なるべく水のそばにいたくて。それはアリサちゃんの魔法と関係してる？そうだな。うちは自分のことが怖い。自分のことが許せない。大嫌いなんだよ、自分が。アリサちゃん。ここに捕まる前からうちは家出してた。ずっと家に帰ってない。もう帰れねえよ。親はもううちのことなんか忘れて幸せになってくれた方がいい。うちはこのままここで魔女になって果てるだろうから。そんな、僕はやっぱり一人に。ありがとう、アリサちゃん。あったかい。うちにはこれくらいしかできねえ。ただずいぶん高音まで出せるようになったな。何もかも溶かせるくらい。それって魔女化が進んで魔法が強くなってるんだろうな。抑えられなく。アリサちゃん、大丈夫？アリサちゃん。お前が近づくと不安になんだよ。なんか怖いんだよ、お前。魔女なんだろ。なあなあ。アリサちゃん、違う。魔女なら殺さないといけないだろう。このままじゃ僕殺され。やめて。
行け。理性がまだ残ってるうちに。そんな、アリサちゃん。うちに殺させるな。行け。どうして自分は焼けないんだよ。クソクソクソ。アリサさん。ヒカミ。自分を傷つけるのはやめてください。もう見てられません。来るな。もううちに構うなよ。ヒカミ、そんな。うちが殺した。魔女になったうちが。ヒカミ。大丈夫です。治癒魔法でなんとかなりました。アリサさんは殺人を犯していません。そうか、治癒魔法。助かった。ヒカミ、悪かった。でももう誰でも関係ねえんだ。誰がそばに来たってうちはきっと殺したくなる。私に向けてください。衝動がこらえられなくなったら私に向けてください。私なら魔法でなんとかできますから。アリサさんが辛そうなの見てられません。アリサさんは強がっていますが、本当は心優しくて、誰かを傷つけてしまうのをとても怖がっています。私も同じなんです。きっと私たちは似ています。ヒカミ。私もとても怖がりで、誰かを傷つけてしまうのが怖くて、臆病でこんなことしかできなくて。ごめんなさい。なんでヒカミが謝るんだよ。おめえはいつも誰かのために一生懸命だろうが。おめえはいつも謝ってばっかりだな。自分を傷つけないでください。みんなアリサさんを必要としているんです。置いていかないで。どうかそばにいてください。おめえの治癒魔法は魔女化にも効力があるのか。そんなことないと思いますけど、気持ちが少し落ち着いたからではないでしょうか。そうかもな。
ありがとな、ひかみ。でも、おめえを傷つけるような真似はもうしねえよ。うちは魔女にならない。本当ですか？うちは誰も殺したくないし、傷つけたくない。うちは決して魔女にならない。約束する。アリサさん、よかったです。いや、うちの方こそありがとな。なんか吹っ切れたよ。おめえらのことはうちが守る。絶対にだ。先ほどアリサさんの姿を見かけました。僕も見かけたよ。アリサさん、すごく辛そうで、日に日にひどく消耗しています。何もしてあげられないのかな。少しお話ししましたが、ずいぶん落ち着いたみたいでした。魔女になんかならないって約束してくれました。本当？ばっかじゃねえ。そんな口約束信じちゃってんの？無理無理。あいつ絶対魔女になりそうじゃん。そろそろ寝首かかれちゃうかもよ。アリサちゃんはそんな子じゃないよ。まだ友情ごっこ信じてる感じ？キモ。自分だけは死にたくない。生き残るためには先に殺さなきゃって。どうせいつか殺し合いになる。そうしたら、優しいエマッチは、おとなしく殺されてくれちゃうわけ？友達のためならって。そんなら私もエマッチと友達になりたいな。お願い。気色悪ー。みんな敵なんだよ。いい加減気づけよ。違うよ。敵なんかじゃない。仲良くした方がいいに決まってる。そうしたらきっと活路が。活路ってなんだよ。もう死ぬか魔女になるかしかねえだろ。私は死にたくない。死にたくない。死にたくない。もうお前らが死ねよ。私以外みんな消えろよ。ココちゃん、落ち着いて。あいつが殺しに来るかもしれない。私、いっぱいあいつの悪口言ったし、怒らせたし。私のこと恨んで、殺しに来るかも。怖い。怖い。怖いよ。誰か助けてよ。ええ、自衛手段は考えた方が良さそうね。マーゴちゃんまで。マーゴちゃんは最初から誰のことも信じてないんだ。出ましょう。今は一人でいた方がいいわ。アリサちゃんだけじゃなくて、誰がいつ殺人を犯すのかわからないもの。マーゴちゃんとココちゃんとはもう分かり合えないのかな。エマさん、ここは私に任せてくれませんか？メルルちゃん？こんなの良くないです。だからマーゴさんとココさんと、それにアリサさんやナノカさん、みんなの気持ちを少しでもつなぎ止められるようにしてみます。何をするつもりなの、メルルちゃん。あの二人は心がすり減っているんだと思います。
だからまずはマーゴさんとココさんの心を落ち着かせないと。そうと決まれば早く準備しないと。詳しいことは後でお話ししますね。メルルちゃんは自分がやれることをやってるんだ。僕にできることは何だろう。